そっちの皿の方になってる。これ一回上に。美味しいことに気がついたね。から匂いするんだよ。食べさせて。こじ開ける。ちょっとでかいか。頑張れ。舐めてる。こんなに大きい獲物は初めてです。食えるか。よしよし、少しずつ。よし。置いた。寝る前に美味しいもの食べれてよかったね。まだあるね。自分が映ってない。めっちゃキョロキョロしてる。ください。キョロキョロキョロおかわり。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 どこ行った？おかわりをください。欲しかったのに。いやめっちゃほら挙動がすごいよ。おかわりをください。
美味しかったですか？長いね。よっぽど美味しかった。